ちゃんもやってくれたことはあったと思いますが、もちちゃんの方がよくやってくれます。今日ももちちゃんは、お兄ちゃんがネストに入っている時間、退屈そうに待っていました。座ってみたり、立ってみたり、大好きなお兄ちゃんの近くをうろうろして待っていました。もちちゃんのお洋服がめくれて、尻尾が丸出しで可愛かったです。コロちゃんともちちゃんは毎日朝と夜に皆さんにご挨拶しています。